行くぞ。進め。行きます。皆さんこんにちは、ゆっくりマリサだせ。皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢よ。ゆっくりしていってね。さあ今回でいよいよ全国統一だぜ。ついに我らの悲願が成就する時が来たか。その通りだ。今回も気合を入れていくぜ。てなわけで今回もザキカキがガンガンいっちゃうよ。進め。今回で最後だから徹底的に攻め滅ぼすぜ。さようであるか。進め。まだ足りぬわ。これが九州平定の勢いか。進め。圧倒的な実力を島津に見せつけよ。御意にござる。進むのだ。これが覇王、ザキカキとしての戦の矜持よ。まだ繰り出せるとは、天地を喰らうザキカキ。進め。への突っ張りはいらんですよ。言葉の意味はよくわからんが、とにかくすごい自信だ。進め。とりあえずこれで様子を見るぜ。さようであるか。コアッパが、邪魔をするな。このまま勝ち進むでおじゃる。元なりよ、さっさと蹴散らすがよい。なに、負けただと。敵は島津義弘か。構わん、後方の信玄をぶつけよ。な、なんだと。さすがは鬼島津、簡単には勝たせてくれぬか。何を悠長なことを申すか。また改めて舞台を繰り出すまでのこと。ぐぬぬ、異彩承知。ああ、こっちでも負けてしまった。仕切り直しが必要だな。御意にござる。そう何度も負けぬわ。早速仕切り直しでおじゃる。では新しい舞台を繰り出すぜ。御意にござる。出陣しよう。取り囲め。仕切り直してから順調だぜ。もっと島津領を切り取るでおじゃる。そろそろ民衆が下がるので一旦講和を図るぜ。御意にござる。では早速講和だ。一瞬怒りのオーラが見えた。はは。派手に蹂躙されたら怒るわな。さようであるな。さて講和の前に一度手合わせ願おうか。相手は島津義弘、不足なし。それでは参るぞ。御意にござる。力の差、お見せしましょう。島津軍2万1000に対しザキカキ軍およそ3万7000。よし、始めよ。総大将が目の前だ。さっさと囲むぜ。異彩承知。行け。敵の居場所が知れました。放て。古き戦は信長が終わらせる。ここで信長の出番だぜ。放て。順調に囲んでおるわい。敵の居場所が知れました。放て。だいぶ士気が下がってきたぜ。さようであるな。新しき戦、新しき展開。一旦引け。まずは回想だ。さてさて、どうしてやろうか。放て。
ここで捨てがまりか。これほどとチェスト。そしてさらに捨てがまりよ。捨てがまりで逃げおせるとでも思うたか。お味方が回想チェスト。なに、またしても捨てがまりだと。よしひろめ、やりおるわい。だがゲージが青一色だ。これにて決着がついたでござる。やりたい、前へ。ひれ伏し、従え。信長が天下。ひれ伏し、従え。信長が天下。これで半年の講和成立だ。しばし羽を休めるとするか。さあ講和も開けた。ガンガン行くぜ。御意にござる。いざ参ろうか。お、敵は立花同説のようだな。雷神か、面白い。相手になってやる。お任せくだされ。島津軍およそ6000に対し、崎垣軍14000。うむ、始めよ。こたびは全軍突撃ですぐに終わらせるぜ。行け。御意にござる。撃て撃て。鉄砲か、無駄なあがきよ。敵の移動見ましたぞ。また信長が暴れてくれよう。やりたい、前へ。振りとは面白い。食い破ってくれる。俺に逆らう死あるの。我らの意地見せてくれようぞ。おう、よしげ、頼むぞよ。また振りか、振られてくれよう。ここで刑事登場よ。負けのようですね。そろそろ敵が撤退する頃合いだ。覚悟なき者に負けはせぬ。鬼義重の本領発揮だわい。そんなところで立ち止まれんわ。秀吉も参陣しているぜ。引くぞ。さて、次に撤退するのは誰ぞ。やりたい、前へ。あれ、勝っちゃった。どうやらそのようだな。まあこんなもんでしょう。かかれ。ひれ伏し、従え。信長が天下。ひれ伏し、従え。信長が天下。出陣するぞ。さて、まだまだ部隊を繰り出すぜ。もっと切り取るでおじゃる。出陣だ。無駄死にはできない。さて、このまま行くと最後の城は種ヶ島になる。ほうほう。そこで最後は崎垣で締めくくるぜ。画用転生、崎垣。出陣するぞ。さあ、残る城はあと一つだぜ。いよいよでおじゃる。ではこれより島津家を討伐する。それでは参る。いざ、赤鬼。取り囲め。我らとて負けられぬのだな。おお、これで我らの完全勝利。そして島津家も滅亡だ。島津家も他愛なし。それじゃ武将を見てみるか。さすがは島津といったところか。良い武将を従えておるわ。もう少し遅かったら危うかったわい。よし、東洋と。おお、ついに天下統一。終着至極にござる。
うむ、ではこのままエンディングだ。
信長の野望、大使、いかがだったでしょうか？いかがだったでしょうか？とりあえず最初の方は順調だったな。最初の方はね、信長の野望、大使、内政も志システムや証券進出など新鮮だったしな。道場の方策のツリーも斬新だったね。戦の方も東北を養分としてきた。いつものことね。問題は南部や最上を滅ぼしてからだ。いかんせん、北条がね。光栄さん、北条強すぎです。あの強さ、革新の武田かと思った。でもなんとか兵糧攻めでしのいだぜ。あれがないと勝てないよ。まあその後はサクサク言ったけどな。もはや消化試合だったね。さて、次回やるシリーズだが。そうそう、そこをはっきりさせないと。予定としては新生を考えています。とうとうこのチャンネルが最新作に追いついたか。なので今しばらくお待ちください。早く来い来い発売日。というわけで今回はここまでにしようと思うんだぜ。次回作もおっさんネタてんこ盛りでお送りするよ。それではご視聴。ありがとうございました。